日本経済のみならず世界経済に多大な影響を与えているアメリカの関税措置に対し、自民党は総合対策本部を開き対応を協議しました。会議では政府が短期の措置として全国に約1000カ所の特別相談窓口を設置することや、中小企業等へ資金繰り、資金調達支援、中堅・中小自動車部品製造業者への支援強化等について説明を受けました。また、米国の関税措置で大きな影響を受ける自動車産業団体の皆様と意見交換を行いました。自民党は政府の動きを踏まえつつ、現場の皆さんの声をしっかり汲み取り、国民生活、雇用、日本の産業を守るため、政府と一致結束して対応に当たってまいります。ほらね、ここにも自民党。